はい、ちょっとエラヒーバーを、ご覧ください。グリップを切って、すねすねに手を置いて、で、一歩下がって、このフックの形で切っていきます。切って、中に入って、しっかり首と手で挟んでいきます。で、手肘をついて、ラインネックドッグのに入って、で、その後、四つん這いになって、こっちから帯を取って、帯またはパンツ。そして、こっちは自分力を取って。で、こっちへパンチして、右足のキックで足を寄せて、で、中に入って、ダブル DT につけて、手をついて、左のかかとをこっちに寄せて。で、一気にバックに取りに行って、パスナーからバックで4。OK。いいですか？はい。リバーステルヒーバーで旋回してくる相手に、ここでキャッチ。で、パンツを取って、で右膝をちょっと内側に入れて、クロスステップにして足を出して、スタッキングで挟んでスタッキング。パンツは絶対にしっかり取って。そしたら、右膝を相手の右腕の脇の下から滑り込ませて、後ろに倒れて、ここでしっかりキープ。このまんま、ツイスターフックにして、バック取って、終わり。はい。相手回転してきたら、パンツを取って、手をついて、左の膝をこの中に入れちゃいます。足を浮かせながら、こっちに。で、この形。で、こっちを引いて、こっちを取る感じですね。ここまで来たら、足バッてで上げちゃいます。で、上げたら、チェンジして、向こうの襟を取って。そのまま絞って起きてもいいし、一回ね、なるべく戻して、足を蹴って、で、頭こっちで押さえていってもいいと思います。はい。はい。はい。では、シンプレックスの状態から、こっちプレッシャーかけて足を抜いて、一歩下がって、ケツの裏を取って、そして膝を前から入れて倒れる。足を開いて、こっちにフック入れて、引っ掛けたら、エリオと腹を取って、レッグドラッグに行きたいんだけど、足が開いてていけないので、ここで回転して、セットフックからバックテイク。はい。はい、インバーテッドを触らせないように下がって、中に入って、左手でパンツですね。左手でパンツでしっかり足がついちゃうぐらいまで持ってきといて、右膝を Z フックで入ってきながら、向こうの肩を取りに行きます。ここまで来たら、Z フックの状態でぐーっと相手を前に出して、バックテイクで終わり。はい。はい。はい。一気で、なんとか立ち上がって、ったら、足を遠くについて、こっちのパンツを取って、右の膝を前から入れて倒れます。で、ここに膝出しちゃって、まだ相手は外したくないけど、しっかり寝ると取れちゃいます。倒れたら、こっちを担いで、こっちの向きになって、頭をついて、こっちに来ます。こっちに来て、取れれば首を押すこと。そのまま回転していって、ツイスターフックにして、バックテイク。はい。